こんばんは、アルコ&ピースの酒井健太です。平子祐希です。2024年9月17日火曜日、今日のゴシップ。さあ、今週もリスナーから鮮度抜群のニュースが届いております。はい、今週は海外グルメバズ地域サイエンス配信配信なんかもございます。さあ、それではいつも通り平子さんに引いていただき、配信がいいかな。珍しいからね。配信狙い。ちょっと待ってください。ちょっと一回止めてください。見てました、今ここの。見てないよ。右上にテーマがいつも書いてあるんです。うん、これを今見て、今、地域を取ったのに、うん、今、一回置きましたよね、こっちに。戻しましたね。何が？いや、透けてんじゃん、それだって。で、ダメですって、それやったら。ルールはちゃんと守ってくださいよ。ルールなんかねえ、こんなやつ。これマナーですから。マナー。どっちルール、マナー、どっち？マナー。マナーね。マナーです。じゃあ、そのルールって言ったじゃん。違う、把握してないじゃん。言い間違えました。お宅の把握してないじゃん。紳士的にもっとやってください、ここは。それはルールじゃないでしょ。やばい、やばい。それ、個人の感覚じゃん。ね、スマホ持ってんじゃん。これ任意でしょ？任意。任意でしょ？任意じゃないんですか？まあ、任意っちゃ任意かな。強制でじゃないかよ。ルールなら見せますよ。身分証でも何でも。任意でしょ？ねえ。おい、ちょっと、皆さんこれちょっと取っといて。立ち割りは。早く引かしてくれよ。配信狙いで。配信狙い。これ。お。グルメのゴシップ。ラジオネーム、マエゲリージャクソン。スペイン人シェフが、スペインかけるちゃんこという異色のコラボに挑戦する新店舗、フラちゃんこ、この秋神楽坂にオープン予定。神楽坂ならうまいだろう。神楽坂出すぐらいならうまいよ。フラちゃんこだよ。まあ、あの辺ね。なんだろうね、ブイヤベース的な、ブイヤベースだな、多分。ね、海産物、地中海の海産物を、ね、エビとか。絶対うまいけどな。そんな変わんないじゃん、意外と。締めリゾットいけるね。リゾットだよね、うん、パエリア風な感じでね、うん、え、それの日本版がただちゃんこなんじゃないの？パエリアの完成前だよね。だしができて、ようやくできたやつにメインはちょっと具材がね、ご当地のものになってるだけで、うん、野菜も入ってさ、スペインだってそうでしょ、うん、そうだね、うん、うん、フラちゃんこ、まあまあちょっとね、トマトベースだったりとか、まあそうだろうね、なのかな、うん、何鍋好きっすか？僕はあれ言ったかな、あれ、うん、あの言ったような覚えあるな。はい、毎年この時期やってる気するの、うん、ミルフィーユ鍋。ああ、ミルフィーユ鍋うまい、うん、ああいうね、具材があんまり入ってないやつの方がいいのかな。ああ、確かに、うん、水炊きとかもうまいですもんね。水炊きとかもね、うん、いいけど、俺はね、ミルフィーユ鍋いつも作ってもらうの。いいよな、ミルフィーユ鍋、うん、で、胡椒を効かして、そしてご飯にも合うし、うん、何ですか、水炊きもいいけど、すき焼きとかもいいですよね。すき焼きずるくない？なんか違くない？今やっとやんなかったっけ。なんか違くない？記憶あるんだけど、どこ違うとこかな。なんか違う。いや、マナー違反ですね。いや、大きな2位だろ、だってこれ。いや、今のも2位じゃねえかよ。2位、お願いしてるだけなんです、こっちはお願いするしかできないんですよ。強制じゃないだろ、これ。強制はできないんですけども、お願いしてるんです。お願いしてるんです。断ることもできるだろ。ご協力いただきたいんです。ご協力をいただきたいんです。すき焼きってことだけ。お父さん、ま、周りの人の目もありますんでね、皆さんほらこっち見てらっしゃるじゃないですか。あの、携帯まずは下ろしてもらっていいですか？あの、僕たちはいいんですけども、後ろの方々、通行人の方々映ってしまいますんで、ね、いいですか？すき焼き以外でお願いすることできませんか？食室なんだ。好きな食べ物。すき焼きなしね、じゃあ。すき焼きはダメ。いや、ちょっとまた別枠な感じがするわ。しゃぶしゃぶかな、じゃあ。だから、なんかね、いいだろ、だって、ね、いいんですよ、こっちはいいんです。だお願いすることしかできないんですね。それ携帯動画撮ってどこに出すの、お父さんね、やめましょうよ。鍋の食室。
ゃないんだよ。そういうことじゃないんだ。そういうことじゃないんだ。冷めるわ。すき焼きしゃぶしゃぶは冷めるわ。女は桃パラダイス行って一人で食ってるわ。そうだよな。トマト鍋とかもあるよね。今なんでもあるもんね。なんでもなんでもあるよ。そのだしだって売ってるし、なんでも売ってるし。ねえ。あの二色鍋の鍋の段階で売ってるしね。なんだキムチ鍋。ちょ選んでもらっていいですか。うわ。適当でいいんだよ。1個決めなきゃダメっすか。決めてだから。マジ。うんだ、はいはい、もう何でも別にそこになんか悪いけど引きねえからパッと言えよ。何でもいい、何でも、あとは何でもいいよ。あとはどれでも鍋だから。一個聞いてた。フグ、スッポンはどうなんですか。マジで冷める。あ、マジで冷めるわ。よくやってきたの、ここまで。干されずに。カニ、カニはどうですか。言ってんじゃん。伝わんねえか、俺言ってること。本当に。ねえ。ダメなんだよ。ダメなもんは。そうだ、グーメインで来ないで、そのスープ、うん、スープメインで考えて。ああ。で、具材は後から頭の中で好きに乗せて、そこは俺はもう介入しないから、勝手にカニ乗せるなんてなんだけども、スープのね、お出汁のやつを何で取ってるかの話をしてるから。なるほどね、うん、そういうことか。これで、うわぁ、でも。早く言え、クズ。クズ鍋なんじゃん。入ってんだよ、クズ鍋。水炊きかよ、やっぱり。分かったよ、もういいよ。でもう一ついきますか、うん、地域のゴシップいきますか。ラジオネーム、ガンジスガワ。カジオ製作所が開発したピッチングマシン、カジオ01。魔球ジオスライダーが左バッターを次々に病院送りにするも、挑戦者が後を絶たず、バッティングセンターに長蛇の列。ダメじゃん、じゃあ。じゃあダメじゃん。病院送りになってる時点で。えぐってくるとかじゃないんでしょ、もう。当たるんでしょ。今日俺も打ちますっていうやつが。いやいやいや。いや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 。いやいや、もう、じかにバッターに向かってくるでしょ。ジオスライダーだかなんだか知んないけど。ダメだよ。ギリギリえぐってくる難しい球とかならわかんないけど。確実に当たる。確実に当たるジオスライダー。ストライクを目指してもらわないと。ストライクに見せて、自分にちゃんと当たってくるから。ダメなんだってばなかった。じゃあダメなんだ。ジオスライダー。思いつくな、こんな。バッティングセンターで行きます？いやー、行かないなー。あんまり近場にもなかったし。あの、歌舞伎町も行く勇気ねえしな、オスロね、オスロ。あったなー。今、まだ。もない？いや、どうかな。なんじゃない？あったな。あんま得意じゃないですか。なんか得意じゃない。セーブできない。セーブできない。うん。セーブするの得意じゃない。ああ。そう、打っちゃうってことですか。その解放されてなんか。打っちゃうっていうか、網も弱いし、まあね、東京なんか住宅街にあるし。網突き抜けるみたいなこと。ゆるいじゃん。だから片手の方が力入っちゃうときあるしね。俺もだからセーブが下手なんだよな。テニス的なこうフォアで打つみたいなこと。フォアっていうか、まあ、バットが軽いから片手の方が打ちやすいんだけど、左手ね、左手で。あ、左手で。そう、あ、左手でこう打つの、うん、バック。それで網越えて飛べるとか、いや破ける、なんか弱いよね、都内のバッティングセンターなんで。結構頑丈だと思いますよ、ああいうとこに。強い気するけどな。フォームをちょっと見せてもらっていいですか、うん、どういう感じか、うん、え、さらっとじゃないですか。うんとかじゃないんだ。だってさ、抜刀になっちゃうんだよな。なんか抜刀に近いですね、慣れてるフォームだから。
それで飛んで、抜刀しかできねえんだよ俺、不器用で嫌になるけど。いえ、結局抜刀なんだよな。普通だってこう両手で持ってこれ、あ、野球っぽいね、腰で打ちますよ、野球っぽいね、憧れ憧れ、抜刀なんだよな。あ、ごめん、抜刀も腰なんだ。ごめんなさい、それ腰入ってるんですか。意外と腰入ってるんだ。手使ってないんだよね、手はね、ずっと固定してる。 手は全然動かしてない。腰を腰で抜く、腰で抜く、そう、そうなんだ。腰を入れるっていう、腰を抜く。あ、その感覚、腰を抜く、入れるって言いますよね、よく。腰を抜く、スコンスコンスコン、あいて、ジャンガンゲンガンゲンアルコ&ピース DC ガレージ改めましてこんばんは、アルコ&ピースの坂井健太です。白子ゆきです。毎週火曜日のこの時間、我々アルコ&ピースがお送りしてまいります。お願いします。いやー、打てない気する。何キロ打つんですかそれ。何キロ、いろいろあるじゃないですか、80、90キロとか。なんか前の人が設定してたとこっていうか、なんかさ、マックスが、マックスの新記録が160ですよ。じゃ、結構限られるな、多分あるのかな。うん。すげえな。豆潰れんね、本当に、今やったら。リアルでね。リアル。ぐっちゃぐちゃになっちゃうんだよね。っていうのは何もできなくなるよ。お父さんあるわ。今やったやっちゃうからね、皮ずるむけたりするから本当に。将棋会館が新しくなったみたいです。ああ、千駄ヶ谷のね。そうですね、あったね、新しくなったんだ。新たに建設されたんだってですね。一般の人が利用できる将棋道場なんかもあるんですと。将棋ってできるんですか。あ、そう、それ言ったことないもんね、あんまりね、将棋の話、意外としたことないもんね。はい、なんかふざけてるように聞こえるの嫌だけど、あ、もうごめんなさい、全然。え、強いんですか。あ、強いのかな、勝ち負けを強いかどうかで考えて。え？いや、勝ち負けじゃ王様取ったらじゃないんですか。うん、あ、なるほどね。え？これ今マス目が9個書いてあります。銀の動き、銀がどこに行けるか。ちょんちょんちょんで。え、銀どこに置いてある設定？真ん中ですね。ここ？うん。銀の動き。真上。真下。全然違います。何が？そんな駒ないです。いないです。こいついないです。なこれ今十字キーを埋めようって言ってんじゃないの？いや、書いてありますよね。何？福田さん書いてくれました。銀の動き。何？上下左右。一個ずつ。いや、こんなやついないんですよ。ファミコンの十字キーに調べようじゃないの？銀の動きです。銀の動き？はい、銀の動きは知ってるよ。真ん中にいたとして。うんうん、一回こっち見んなよ。脱ぐんですか。はい。真上と真下。うん。こんなやついないですよ。いないの。すごいわ。いないところ行けんの。うん。本当相手を人にらみで好きに動けるからね。それはないんじゃないですか。駒は決まってますよ、だって。って言ってくるから。絶対ズルじゃん。って言ってくるから。あん。いや、その動きで大丈夫です。銀はそうなんですよ、横2ついけない、下いけない、うん、意外と動けんでしょ。え、知らやらなかったですか、将棋。あの銀を動かしたことない。あ、え、銀あんま動かす。金はどうですか。マジで、マジで答えていい？マジでお願いします。ごめんごめん、全部王様の動き、うん、あ、これは王の動き。今王って書いてあるじゃん、王様にしよう。あ、金点々が入ってる、点々もっと大きく書いて、王だと思った。神王って書いてあるんだ。あ、これ神王の動き。
ジンオウかと思ったわ。福田の字がね、ちょっと分かりづらい。ジンオウって書いてあるの。そのコマ見たことないわ、ジンオウ。俺もないよ。オウの上に人ってつけるタイプの作家かなと思って。地下将棋じゃん。アンダーグラウンドのコマ。ジンオウ。いや、俺あんま動かせないんだよね、他のコマ。何動かすんですか？ん？動かす。何が？主に動かすコマ。ふ。え？ふで大概勝っちゃうから。相当っすよ。知識がない、本当に。ふの動き。うん。ふの動きは。まあまあ、これはもうだって。ふの動きは勘弁してください。あの、本当にバカだと思われるんで。うん。集中する。前3ついける。何？前3ついけんのやばいっすね。何がみんな笑ってる。何笑ってんだよ。頭おかしいじゃない。やってみろじゃあお前。とっさに出されて。ふ強すぎませんだってこれじゃあ。えふ。何が前3マスいけんのちょっと強い。えふでしょふ。普通のやつでしょ、えマジ何言ってんのどこえ真ん中1つでしょでしょって。ああ、これ、だから、その、俺がよく使ってるやつで、三歩っていうやつ、三つの並びの。聞いたことあるけど、二歩だけ聞いたことあるけど、三歩じゃあ三歩ってあの、縦並び、そう、二歩は縦並びでしょ。じゃあ、そうでしょ、縦並びのでしょ。そうじゃなくて、じゃあ、ってプロが言うやつ。じゃあ、俺、三つの歩で買ってきたの。三つの歩だけで買ってきたの今までの試合。あ、三個歩使って。そう、だからこの三つの歩の動き、前に一個ずつ動くという。この三つの歩の話かと思ってた。いや、そういう話じゃないの。三歩の平さんっていうのは、この、まあ、この旧将棋会館での、この変なあだ名、勝手につけられたあだ名だから。いや、でも歩分からなかったらもう無理っすよ。いや、三歩の平さん。なんかあの桂馬がちょっと変な動きするっていう、なんとなくわかりますよね。俺は桂馬フェチだから、桂馬は本当に知ってんの。ああ、桂馬は渋いですよね。もう好きですけど、道路とかでも歩いてる時桂馬みたいな感じで、ああ、ね、すごいわかりますね。え、まあ、ここでいいのか、まあ、こういうことでしょ。なんかこうね、一言葉にちょっと惜しい何がめっちゃ惜しい。何がかずってる。やっぱ桂馬ってこうでしょ。惜しいっす。え、違うの？どういうこと？ここがいらないっすね。あ、違う、だから、今これ書いちゃったから、横一線入れたじゃん。違う、今入れちゃったから、こう、線入れたじゃん。違う、これ違うよ、違う丸ねって、あ、トントン、トントンの意味ね。トントンって。いや、今だから、ここに丸ついたのは、ここは、トンって一回行って、トン。それ、ジンバで、それ、ジンバの動き。アンダーグラウンドの、ジンバ。ケンタウロスじゃないか。地下将棋の。神王と神馬の神王、俺マジでみんなに鹿の骨で掘った神王鹿将棋でしょそれ。将棋会館の B5 にあんの。鹿将、しかし結構深いな。いや、これはちょっとすごいな。ちょっとここまでとは知らんかったな。いや、そんなこんなもんですよ。その何、チェスだからな、俺ずっとやってきたのが。ちょっと違うからね。チェスなんだよね。なるほど。たしなんだぐらいだけどね、まあ、チェス知らんからこれちょっとできない。似てるけどね。似てんだけどね。でもね、ちょっと違うんだよね。一緒なんだけどね、理屈は。ハブさんとかも強いからね、チェフ、チェス。チェフ。ハブとチェフがまたちょっとね。チェフさん。騎士は強いんだよね。フ？オフのフで。チェフ。フの上のチェフ。お前も地下城出身だな。チェフあるんだ。チェフあるんだ。地下チェス。そう、俺はだから三歩の平さん。チェフの坂さん。どっかで勝ち当たるだろうな。カフェも併設されてるらしいです。はいはい、
そのカフェの名前、うん、木の音、将棋の木に音、うん、木の音ですって。ああ、いいですね。へえ。なんだろう、駒を置くときの音ってこと、うん、カツン、パチンっていうね。うんうんうん、はい、かっこいいな。さすがにこういうのは負けてらんないでしょ、平子さんが。負けるもクソもだね、マジで。うん、ここに関しては。ああ、まあそうですよね、うん。カフェ。和風カフェとか。和風カフェ。できた。お、早い。早い。高飛車。ああ、高飛車ね。うん、ああ、いいっすね。うん。あの、ひらがなでもいいしね。高飛車。親しみやすいな、高飛車。ひらがなにすると。ねえ。高飛車いいんじゃない？ちょっと落ち着かない感じがするから、うん、高飛車。強い言葉な。で、あの、何？マスターがすんげえ穏やかな人。うん。うん。ちょっとね。あれが。なんかそのギャップの妙というか、うん、串カツならいいですけどね、高飛車、平節の串カツや高飛車、串カツ平節一斉いいだろうな、冷めないちょっと油物冷めない、チンチロハイボールやってくれるだろうな高飛車は安いし、酒屋でしょどうせ、あのひらがなで和カフェブルドーザー伸ばし棒がうねうねのブルドーザーなんだよブルドーザー巨大かき氷とか、うん、巨大ウインナー巨大ウインナーチャーハンウインナーチャーハンバカじゃんバカが作ったよブルドーザービッグビッグカレーブルドーザーってすげえなすげえな。じゃあ平子さん何にした方がいいかな。なんで俺もう高飛車で決まってんの。俺ブルドーザーつけられちゃったからな。なんだろうな。バカフェブルドーザーだよ。やっぱりだろバカフェブルドーザーブルドーザーってすげえな言葉のなんだろうなんなんだろうねなんだろうねブルドーザーめっちゃかっこよかったけど子供のいやかっこよかったけど、うん、ブルがダメなんじゃないドーザーはなんかわかるじゃん、うん、ドーザー感はわかるじゃん、うん、ブルがなんか過濁っていうか濁点がやっぱ多いからあそうだね多いね、うんヘムとかの方がまだいい。ヘムドーザーとかだと。ヘムドーザーヘムドーザーロードローラー俺のカフェひらがなでなんで伸ばすんだようねうねの棒だろどうせ経営者一緒じゃんグループがグループに絶対それ使ってる食器一緒だよ完璧だよアルコ&ピースの酒井健太です平子祐希です僕の子供が、うん、すごいジブリにハマってるんですよあ特にトトロああそうだろうね2歳まずトトロからだもんねトトロからなんだね、うん、分かりやすいストーリーもなんとなく分かって、うん、セリフとかもちょっと言えるぐらい、はいうんうん、他の店でもねあんまなんですか、まあ、ちょっと難しいちょっとストーリー性奥深いっていうか、うん、魔女宅ぐらいかなと思ったけどはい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 すぐ開けちゃうちょっとこれストーリーちょっと複雑すぎて分かんないみたいなああ国立高坂とかいやああ五郎のはなみたいな何か宮崎五郎の作品はちょっといや五郎って五郎として見てないでしょテイスト変わるなじゃないでしょなんじゃないんだけどまあまあトトロからだろうねうちの子もそうだったもんなあそうなんだ、うん、すごいハマり方してて、うん、分かる分かるこういう風景とか景色とか、うんうんうん、田舎の景色っていうの、うん、あこういうの見たことないから見せてあげたいなそうだろうね、うんうん、思ってちょっとキャンプっていうかほう、まあ、バーベキューができてちょっとコテージみたいな泊まれるところもあるんですけど山梨にあってそこ一発行って
ってみようかなと、ちょっと見せてあげたいなっていうので、はいはいはい、レンタカー借りて、うん、おめえすげえ車乗るねなんかさ、ずっと拒否ってきたじゃん、免許取ればとか車買えばとか乗ればっつって、いやいやまだいいっす、まだ東京はまだいいっす、あれ、席を切った童貞みてえにさ、ほんと、もう今溢れてる、マジで車すんげえ楽しい、なんか大学入ってもう東京出てきて夜遊びセックスを覚えて飲み会してセックスしてマジマジと一緒だよ、本当一緒、お前の車はレンタカーって本当に車の話か俺何にも言ってない山梨の方で初めて中央道っていうのかな、あー、はい、あっち方面に行けるやつ、うん、あんま乗る機会ないけどね、うん、中央道乗りやすいっていうのはあるあるなの、俺結構こう、うん、道広くてすっ快適だったけど、あ、俺が乗った時もそんなに混んでないイメージかな、こう、うん、俺はスイス行けたから、うん、結構でも山あいだよね、山あいの感じだよ ね、うん、手前の三茶近辺ちょっと高速混んでるから下道行こうみたいな会話、うんうんうん、すげえ分かりました、うん、あ、まだ都心部、都心部はね、めちゃくちゃ混むね、はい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 、 あの辺は、まあ、世田谷近辺はどこでもそうだね、混むね、あんなん40過ぎて初めて知ったわ、みんな言ってること分かんなかったけどこれかっていうのあと談合坂、ああ、はい、うん、サービスエリア、うん、うんうん、俺ねえもんだと思ってましたけどみんなに嘘つかれてると思ってると思ったけどそんな面白い名前のサービスエリア、だし充実してるなっていうのを初めて知った、うんうん、そうねここがあのーってなる、ね、そうそう、車走らず2時間ぐらいかな、うん、そうかかるね、結構ね、ほんと大自然、川があって、うんうん、でっけえ山あってみたいな、うん、ここで一泊するってなって、お子供たちも車降りたらもう走り回って、うん、楽しいよね、裸足になっちゃって、うん、走り回って、はいはい、ちょっと見ててなんつって、うん、チェックインして、うん、その受付からそのコテージみたいなところまで、うんうん、ちょっと外歩く、うんうん、はいはいはい、そう、でうわこれはむーちゃん、これこんな体験なかなかないし、うん、いろんな体験させてあげようと、うん、虫とかもきっと触ってるんだろうなと思ってたんですけど、うんうんうん、そのね、コテージまで歩いてくるまでにね、でっかい蜂の巣があって、あ、俺めっちゃ怖くて蜂むーちゃんはなんかあのちょっと興味あってなんか近寄ったりするんだけど、うんうんうん、ダメ絶対行かないで危ないからダメあっちから行こうって言って、うんうん、すんげえ遠回りして、うん、いや何もしなけりゃそんなしてこねえからね蜂でっけえ回り道したとこにでっけえバッタいて、うん、ダメこっちもなんでだよな、ほんと都会のゴンゲじゃん、もう触れさせてやれって、もうできない、マジでバッタはいいだろ、いやいやでっけえのよ、バッタいい、バカデカバッタだもん、食人バッタじゃないでしょうわちょっと舐めてたなと思って、俺もう免疫なくなってんの、昔なんかいくらでも、まあ、そうあんなの捕まえて、うん、大人になるとね、うん、うん、ここでここで一泊すんのみたいな、ってなってもうトトロがそもそももうコンセプトじゃないじゃん、もう目バッタ触るなとかじゃないじゃん、罰ゲームかあのコテージでしょ、しかも別に山奥行ってテント張るじゃないんだから夜飯とかもさ、うん、一応なんかバーベキューできるセット、はいはい、いいじゃんいいじゃんとみたいなのあって、うんうん、まあ、なんか食材用意してくれてるんですけど、うんうん、火加減もいまいち分かんないし、火加減も全然分かんない。分かるやん。で、結構焼いてみようと思ったら、うん、焦げちゃったりとかさ。まあまあまあね。大変だなと思って。でもなんだかんだ、なんだかんだ、もう、
頑張って、パパ頑張って、やって、で、なんかそこの、キャンプ場のイベントで、でっかいキャンプファイヤーをやってくれるんですよ。いい、めっちゃいいじゃん。いや、それすっごいむーちゃんとか、喜んでくれるんですけど、うん、やっぱ、火の粉がね、飛んできて、なんか、そういうのが怖くてね。あはい。いや、まあまあまあ。もう、嫌なんですよ。正直に言ったら。ちょっと熱いなって、火は熱いんだなって覚えたり、うん、蜂刺されたら痛いんだなとか。うん、だってそもそもそんなとこ行かなきゃいいんだっていうのが。いや、そりゃ、そうね。いや、なかなかベイエリアに住んでたら、体験できないこと多いから。早く帰りたい、早く。なんでだよ。ララポート行きたいっていうのは。ララポートはめっちゃいいけど。あの放送から流れる鈴の音みたいな、鈴虫の声だけで。キャンプ売り場とかに流れてる鈴虫の声のだけの、とか聞かして、自然だよ、つって。その日僕は一睡もほぼ、なんかちょっと虫が入ってくる可能性もあるし、なんか蚊の音とかするともう、しかも危ないから。何が？蜂だって入ってるかもしれない、あんなところ熊だって出る可能性だって。じゃあもう、じゃあ帰れや。それやっぱ父としてやっぱり守らなきゃ、警備しなきゃいけないから。あ、もう入り口で、入り口で俺が盾になんなきゃいけないわけだから、やっぱり地獄、この地獄を乗り切ってなんとか、このサバイバルゲーム。仮想トトロでしょ、さつきとめいの家回りみたいな。で、朝食もなんか、用意してくれて、うんうん、外で食べようかみたいになって。ああ、いいじゃないですか。で、俺、外、テラスみたいなとこ開けたんですよ。うんうん、猿いて、親子。野生の。めっちゃいいじゃん。猿。うん。バタンって閉めた鍵、カチャ。なんでだよ。ザッ。みんな静かに来てよ、来てごらん。いや、あれはもう、凶暴だから。人を襲うってこともあるから。いや、大喜びだよ。いやいや、そんな、ガラス越しに見せる。まあ、遠目で見るとか平気だから。目やったらやばいから。猿は目やったら、ほんと目合わせちゃダメだから。子供なんかわかんないから。だから、そんな。いつ引っかかれるかわかんない。2メートル先にいたとかじゃないじゃん。うん。いや、父なめんな、ぶち殺すぞって言う。じゃあ、スタンスでいるわけ。じゃあ見してやりゃいいじゃん。じゃあいいじゃん。来てもなんとかすりゃいいじゃん。舐められてんじゃん、最後に。あいつなんとかなるぞ。そっちがその日だ、俺だって。やりゃいいじゃん。それは俺だって行くよ。来たらやりゃいいじゃん。いくらだって。聞けってやろ、俺は、猿。もしもそっちが来るなら、準備だってしてんだから。サッカーやってたんだから。サッカーやってたんだから。猿に言うの。サッカーやってたんだから。もうサバイバルだったな。サバイバルじゃねえよ。ちょっとさ、川で遊べるみたいのが、あるんですよ。うんうんうん、はいはいはい、あるだろうね。川。うん、楽しい。いや、もう、そんなの、サメだっているかわかんないし。いや、川ザメだっているかわかんないし。聞いたことねえよ。なんで川ザメ。もう、恐ろしくて、あんなとこもう。あれあれ無理、あんなところは。まあおかしい。来るなら行くよ。サメが来るなら俺だって行くけど。サッカーやってたからね、それは。先に言っといてね。俺サッカーやってたんだぞ。川サメに。川サメビクン。川サメの親子。ちっちゃそうだな、川サメ。いや、これ。いや、ごめん。ダメだよ、俺もう、親が率先して教えてあげないと。いやいやいや。釣りとかでも楽しいじゃん。うん、釣りとかもやってたよ、うちの子も。いや、でもね、蛇も出るって看板書いてあったの、気をつけてくださいって。まあ、ある程度さ。それはもう、ダメです、うん。行かない方がいいっていう。いや、もうそう、大蛇とかじゃないから。いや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 。ちっちゃいのがちょろちょろってくるぐらいだから。自慢児かよっていうのは本当に思いました。大蛇じゃん、旅。大蛇じゃん、じゃあ。じゃあ、もうアナコンダ級のやつだっているからね。10メートル級。行くなよ、もうじゃあ。何しに行ったんだよ。本当にね。マジで何もできねえなって。マジで思った、俺。本当、虫も怖えし。いやいや
喜んでんの子供は、それは娘さんたちは。ああでも、うん、喜んでるけど、うん、あの俺がセーブしすぎてるから、うんうん、もうちょっといけるとこまでいけたなっていうのは多分。いや大事だけど、それは大事なんだけど、大事よ、わかるけど、うん、だってカワザメはいねえじゃん。いやーどうかね。どうかな。いやこれハリウッドだったらいる方なのよ。俺がダメなやつね。いるわけないだろカワザメなんて。アホらしい。最初に食われるやつね。カワザメ。よく行きます。あいみょんで猫にジェラシー。いや平子さんなんか、うん、そういうサバイバル系いけるみたいな聞き方してましたけど。うんうん、でっけえ虫はダメっすよね、巨大バッタとか。いや俺意外とね、現場行くとちゃんと、いやそんなやっぱり子供たち優先だから、うん、触れさせる、うん、体験させる、学習させるが優先だからね。いや意外と情けないみたいに言ってたけど、いや意外となんで、パパスイッチな結局。今こうしてみんなでいる時とか、じゃあロケ先とかでパパじゃないから、うん、パパスイッチ入ると全然違う。俺猿なんか出てきたって、うん、これ冗談抜き、冗談抜きで俺がそういう時やる行為って、うん、目合わせねえとかじゃなくて、もう、あの睨みつけて、あ勝てないんだなって思わせること。いやもうその野生系に対しては、うん、あ、うん、これは無理だと、うん、俺たちは上回る野生の獣なんだなっていうのを、うん、まずは眼光で見せつけて、もちろん体も大きく手をバッと広げてとんでもないデカさに見せて。マジでビビるよ向こう、本当に。で目覚めるっていうことですよね。だからえ夢の中で違うよ。なんで夢の中では勝ってたけど、俺はマジでやるよ。すぐ気絶する。いや俺ねマジで、あのね、これバカにするかもしれないけど、動物園とかでもたまにやるよ。目でマジっすか。目でクマとかにグーッて、ライオンとかをする、グーッて、ああかなわないんだなって思わせる。ピクッてするよね、やっぱりね、本当に偉いもんね。クマっすか。クマでもライオンでもなんかね。で気絶するんですか。クマがなんで俺が気絶するんだよ。クマも平子さんも目覚めダブルノックアウト。バカとバカじゃん。なあもう、いや意外といけんのよ、うん、俺なんやかんや。一流くんがバッタ持ってきたら、うん、パパこれとか言って、うん、おおって言うよ、持ってよとかって殺す。だって嫌がるの知っててやってるじゃん。いやいやいや、うん、興味ですよ、興味と、うん、興味ってなんだよ。共感を、俺にパパに持ってもらう興味って何。共有したいんじゃないですか。何よ、バッタを、バッタの、なんで、うん、やだよ。釣りで釣れて、パパ魚ニジマス取ってとかって、ねえ、もうあれおじちゃんになって。やだ、自分で釣ってんだからさ。これは気絶ですね。ニジマスが、ニジマスも、ニジマスも、お互い気絶。どこでね、どのタイミングで気絶したんだ。いやいや、俺はだからその傷つけちゃう恐怖なのよ、虫とかに対する恐怖って。うん、ね、そんな繊細に動けないから、うん、バーベキューの火で気絶しちゃいますよ。どのタイミングだから、油が落ちてバーってなったタイミング。火がバーってなったタイミング、ドーンドシパパーン。もう今回は気絶しないぞ。魚、パパ魚、パシッパシッパパ。なんで俺気失うんだよすぐ。
意外と俺みたいなやつの方ができるんですよ、その辺は。平気なんで、やっぱその育ってきたのもね、田舎ですし。ああ、うん。そうだね、できなきゃおかしいもんね、やっぱり。そうそうそう、そう。本来、魚も触れない。魚もなんか、結局はいけると思うよ。スイッチ、なんかコントスイッチ入ったらできる。あの、釣り名人とかのスイッチ入れたら、パシパシ触れる、俺多分。おー。外すのすんげえ早いとか。今度持ってこようかな。喋りながら、ヤマメの説明しながら、なんかこの、エラの部分とかの、なんちゃらっつって、シュルンって外したりとか。できると思うよ。おー。パパ、ヤマメ!バターン!じゃあ行くなよ。大体わかる。ヤマメ釣ろうっつって言ってんだろ、だって。どこにタイミングで気絶するんだって、だから。朝カーテン開けて、猿。どうしようね。猿もうビビるだろ。なんかしたってなるよ、猿も。トイレ外にしかないの。ガシャン。メイテアンテックリクリス。純血めっちゃウケるけど。テレビあんまウケなかった。車で帰ろう。カーステ爆音だ。パパー。パパー。でー、てるるーてー。ありがとうございました。どうやった？やってみて。アルコ&ピースの酒井健太です。平子祐希です。さあ、それでは明治とのコラボコーナーに参りましょう。直火ローストのコーナー参りましょう。ラジオネームメガホンレンゲ。ゆきちゃん、流しそうめん楽しんでる？ゆきちゃんが楽しんでんなら、炎天下の中早起きして作った甲斐があったわ。てか、さとみちゃん全然食べてないじゃん。俺が5000円も出して買ってきたんだから、気にせずどんどん食べてよ。ああ、カズハちゃん、その豆乳だれ美味しいでしょ。男は麺つゆだけでいいけど、女の子は飽き性だから味変がないと不機嫌になると思って、俺がネットで調べて作ったんだ。いやあ、女の子が楽しんでくれてめちゃくちゃ嬉しいな。準備とか大変だったけど。せやこいつ。あっさ。キャバクラの夏休みみたいな。防衛が全部。あっせー。言わなきゃいいのに。口数多いな。いきまして。北海道ラジオネーム、旭川のすぐる。席替えしたけど、俺の周り女子ばっかじゃん。いや、やり直さなくていいけど、女子ばっかじゃん。マジでついてねえわ。お前の席羨ましいわ。いや、交換しなくていいけど、女子ばっかしか。嬉しいんだろうな。嬉しい。楽しいんだよな。続きまして、長野県ラジオネーム、ソルトヒップ。ちょい、くるみ、こっち来て。俺とこいつのすねに貼ってガムテープ、同時に思いっきり吐いてくれよ。声出した方がゆずはに告白するってことでよろしく頼むわ。あ、吐くときはなるべくゆずはが近くに通るときにして面白くして、あ、来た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 、ずりっ、行ってよくるみ、お前加減しろよ。でもこいつより声出ちまった。罰ゲームってことで俺がゆずはに告んなきゃな。罰ゲームだもんな。え、ゆずはが好きなのはこいつだって。ちょ、ま、俺が振り使われただけかよ。
痛えのはすねだけじゃねえってか。そうね、今日これでしょ、ね、今日はどうせどうせこれだろ、どうせこれだよ。すごいね、すごい。ラジオネームシェイプオブユー。俺自身の恋愛経験はゼロだけど、周りの友達とかの恋愛相談はめっちゃ乗ったり、あとは恋リアとかあざとくて何が悪いのは好きで結構見てるから恋愛の知識がめっちゃあるんだよ。だから明日俺と海遊館行かん。こいつモテてほしいね、いいやつだよね。いろいろ知ってるんだろうな、努力はね、勉強して勉強してるんで。馴染むまで時間かかるけど、その知識がね。あざとくてとか見てメモ取ってるじゃん。いつかはいける、いつかは、ね、うん。ちょっと珍しく応援したいやつですね。そうね、いつも腹立つけど。続きまして、ラジオネーム泡立てネット。はあ、なるほど、これが日本のせんべいですか。私、故郷のフランスではとても硬いバケットばかり食べていたので、一瞬ガムかと思いました。来るね、こいつ。腹立つな。なんだよ、舐められてるな。くっそー、勝手せんべい食わしてやろうよ、うん、食わしてやりてえな。岩みたいなやつあるだろ。あるある、詳しいな。ラジオネームメガホンレンゲ。吉田さん、あなた必ず僕にブレスユーブレスユー言ってくるけど、それ僕の国の文化でしょ。あなたからは僕の国へのリスペクトを感じないから、すごくすごくムカつきます。くしゃみね。ヘクシャーでしょ。ブレスユー。ムカつくんだ。めっちゃムカついてる。うん、わあ、そうか。やだな。すごいな。海外シリーズ。海外シリーズが。海外香ばしが。ねえ。うん、だから外国の人が、これつまらないものですが、うんうんうん、ニュアンスわかる、本当に。うん。お車代、お車代です。ねえだろ。やめな、そういうの。続きまして、ラジオネームガイルガーゴイル。別に俺は見せたくないし、お前のために頑張ったわけじゃないんだけど、なんか城の偉いやつがお前にも見せて差し上げろって言うから一応聞くんだけど、姫様直轄の親衛隊ウルフ騎士団の騎士団長の腕章を見る。いやでもいたろうな、でもこういうやつもね、うん、あ、出世したね、ね、すごいね。見る。いたろうね。さあ、ということで、ね、以上です、うん。今週のスーパー香ばしは、ラジオネームソルトヒップ、くるみのやつにします。これは決まりましたね。強すぎる。強すぎましたね。さあ、ということで、アルカンドピース BC ガレージ、あっという間ですが、そろそろお別れの時間です。はい。はい、うん、気持ちわかるけどね。難しいっすね、あれ。その自然の中での距離のね、飛ばせ方、はいはい。うん。怖いね。その痛い思いしてほしくない、怖い思いでも、それもまた一つ学習でもあり。
うん、まあまあそうなんですけど、ね、令和の父ちゃんだよね。あ、そうですね、本当に。いや、できないですよね、平子さん。いや、俺だから、俺ら地元帰って 8! あ見た今の。え、気絶しない。見たろ今の。ぐらいやんな。にらみつけたろ。うわ、マジかよ。え、今俺気絶するぞって言ったの。びっくりとかでもなく、バターンってバターンって終わりかなって。俺別に納得してないから。気絶キャラ、気絶キャラ、一瞬一瞬乗っただけだから。TBS ラジオでお聞きの方、この後1時から爆笑問題カーボーイです、はい、ここまでの相手アルコ&ピースの酒井健太と平子祐希でした。今日の開運シェアポイント、明日の運気を上げたいあなた、今日の開運シェアポイントは、平子は将棋の駒の動きを思ったより全然知らなかった、これはいい、来年また聞いてみよう。俺飛車角でやってるからね。飛車角は分かるんですね、うん、あ、斜めと横横。え？じゃ誰から見てるの？縦横ね。アンメルス横横みたいな。何が？アンメルス横横。アンメルスの動きってこと？地下。それは地下っすよ。地下でもあるの。俺で地下。アンメルス。